はい、皆さんこんにちは。文房具たちの公演へようこそ。今回も新しい、ボールペンの方を紹介していきたいと思います。今回はですね、ペンテルさんから出てた、カルムというボールペンの方を紹介していきたいと思います。そしていつも動画の方不定期となってしまい申し訳ありません。不定期ながらもですね、週に 2,3 本、1、2本か2、3本、あげれたらなと思いますので、良ければね、チャンネル登録はそのままにしておいていただけるとありがたいです。そして今動画を見てくださっている方や、高評価、チャンネル登録してくださっている方、誠にありがとうございます。はい、ということでですね、今回のメニュー見ていきましょう。今回はですね、1、全体を見てみる。2、ラインナップについて。3、重さについて。4、特徴について。5、使ってみて感じたこと。6、価格について。7、まとめという感じで今回は見ていきたいと思います。それではですね、まず1、全体を見てみるということで見ていきたいと思います。まずはですね、全体を見る前にですね、ちょっと説明の方をさせていただきたいと思います。上の方が、単色ボールペンで、下の方はですね、多機能ペンという形になっております。こちら上が、ブラックとなっていてですね、下がですね、グレイッシュホワイトという色になります。ホワイトですね、簡単に言うとですね、ホワイトという感じになっております。もうね、パッと見ていただけるとわかるんですけど、わかんないんですけど、上の方がですね、マット仕上げになっているんですよね。はい、ちょっとわかるかわかんないんですけど、ちょっと白の方で見ていきますね。上の方がね、マット仕上げとなっているんですね。こんな感じで。はい。そしてですね、レザー調のグリップ部分が半分以上あるということで、こちらはグリップ部分なんですけど、こちらレザー調でできているみたいでですね、こんな感じで半分以上、ペンの半分以上を占めているという、なんかちょっと変わったですね、ボールペンとなっております。はい。そしてですね、多機能ペンに関してなんですけど、多機能ペンはですね、ちょっともう見ていただけるとわかると思うんですけど、単色ボールペンと比べてちょっと一回りくらい大きい形となっております。はい。ちょっとね、全体一応こんな感じで見せときますね。こんな感じになっております。はい。白の方も一応見ときますね。こんな感じになっております。はい、こんな感じになっております。こんな感じになってるんですけど、この多分、2.S って書いてあるんですけど、2色と、シャーペンという形の意味だと思います。シャーペンシルという意味だと思います。はい、そして、2、ラインナップについてちょっと見ていきましょう。ラインナップの方なんですけど、まずはですね、単色ボールペンということで見ていきます。単色ボールペンの方、軸色はですね、ブラック、カーキ、グレイッシュホワイト、レッド、ブルーという形になっていて、ブラック、カーキ、グレイッシュホワイトに関しては、インクの色、インキ色はですね、インキ色がですね、黒になっております。そして、レッドに関しては赤、そしてブルーに関しては青という形になっております。はい。そして次なんですけど、多機能ペン。今回、白のお顔をしていただいたんですけど、多機能ペンに関してちょっと見ていきたいと思います。多機能ペンの方はですね、軸色、ブラック、カーキ、グレッシュホワイトという形になっていて、インキ色、インクの色に関してはですね、赤と、黒が入っております。そして、プラスもう一本シャーペンという形になっております。はい。そして、3色ボールペン。こちらはですね、軸色、ブラック、カーキ、グレッシュホワイト、となっていて、多機能ペンと、軸色は同じ、カラー展開となっていて、インク色に関してはですね、黒、赤、青の3色となっております。そして、最後なんですけど、芯の太さについてなんですけど、こちらはですね、0.5 ミリと 0.7 ミリの2種類があります。すべてですね、0.5 ミリありますし、0.7 ミリもありますので、これはとてもいいことなのかなと思います。大体ね、0.5 ミリの方にはあるけど、0.7 ミリの方にはないというパターンがありますので、これはね、非常にいいことなのかなと思います。はい、そして3、重さについて見ていきたいと思います。重さの方をちょっと測らせていただいたんですけど、上のですね、ブラックの方の、単色ボールペンの方ですね。こちらの方はですね、10g という形になっていました。そして、下のですね、グレッシュホワイトなんですけど、こちらの多機能ボールペンに関してはですね、12g という形になっておりました。はい、そして4、特徴についてちょっと見ていきます。特徴、まずはですね、静かなノック音ということで、ここは一番大きな、このボールペンにおいて特徴かなと思います。
ノック時の、操作音はですね、従来と比べて 66% 低減。そしてですね、ノック作動時にですね、手に感じる衝撃も、和らげているみたいです。ちょっとね、実際にノック音をちょっと見ていきましょう。まずは、単色のボールペンの方から見ていきます。じゃあちょっと、ノックしていきます。という感じです。いや、本当にこれはね、非常にあれだと思います。ノック音和らげられていると思います。ちょっとね、実際に、他のボールペン、ちょっと試してみますね。はい、他のボールペンということで、ちょっとエナージェルの方を持ってきました。エナージェルのノック音をちょっとお聞きください。これなんで、いや、結構、和らげられてますよね。こんな感じで、ちょっと全然違います。はい。もうほぼ、ノック音しませんね。はい。ノック音しないですね。そして、ちなみにこちら、多機能の方、ちょっと見ていきましょう。多機能の方。という感じになっております。まあ、多機能の方はね、少しね、ノック音するんですけど、他の従来の、ものと、まあ、ジェットストリームとちょっと比べさせていただきます。はい。ちょっとね、全然多分違うと思います。正直すごいなと思いました、これは。結構ノック音軽減されてます。もう単色ボールペンの方に関してはもうほぼしないという形にですね。これはちょっと驚きましたね。さすが、まあ、ノック音をですね、まあ、重視しているというか、まあ、主な特徴としているボールペンかなと思います。はい。そしてですね、レザー調ロンググリップということで、こちらはですね、カメラの持ち手、持ち手を思わせるレザー調グリップ採用ということで、ロンググリップのため、どこを握ってもですね、手にフィットしてくれる、グリップとなっております。はい。あんまりですね、まあ、ボールペンでは見ないというか、あまり見ない形ですよね。このロンググリップっていうのをね。正直、初めてレベルにちょっと見るんですけど、まあ、普通の従来のものは、まあ、こんな感じで、まあ、4分の1、3分の1くらいが、まあ、大体グリップ部分となっているんですけど、今回のはですね、まあ、半分以上が、まあ、グリップ、ロンググリップとして、まあ、機能しているので、まあ、とても面白い、まあ、ボールペンだなと思います。はい。そしてですね、滑らかな油性インキということでですね、濃く発色の良い滑らかな、滑らかな油性インキを搭載。そしてですね、従来品を改良し、筆跡のですね、筆跡のボテを軽減しているため、書いた後にですね、汚れにくい、インキとなっております。はい。まあ、特徴はこんな感じでちょっと終わりにしておきたいんですけど、まあ、細かいところを言ってしまうと、まあ、たくさんあるので、まあ、詳しくはですね、カルムの、ホームページにて、まあ、見ていただければいいのかなと思います。こちらのホームページの URL、概要欄に貼っておくので、よければね、見てみてください。はい、ということでですね、次なんですけど、語、使ってみて感じたことということで、ちょっともう、実際に、ね、使ってみたんですけど、まずはですね、単色のノック音はとても静か。もうこれは先ほどもちょっと言わせていただいたんですけど、静かというかもうほとんどゼロに近いという感じですね。はい、ほとんどもうゼロに近い、ノック音となっております。そして、ちょっとね、ノック音は静かなのとてもいいんですけど、ちょっとね、ノックする感じはちょっと硬いんですよね。意外と硬いです。はい、意外と硬い。硬くなっております。そして、多機能の方なんですけど、こちらはですね、まあ、少し静かという感じになりますね。やっぱり、単色と比べてしまうと、やっぱりちょっとノック音はしてしまうんですけど、でも、また、他のですね、まあ、ボールペン、多機能ボールペンとか、そういうものと比べると、もう全然、静かな方だと思います。こちらの方のノックの感じはですね、ノック感なんですけど、非常に柔らかい感じとなっております。単色と比べると全然ね、柔らかいです。はい。まあ、このね、ノック音が静かとか、あと、ノック音が、まあ、多機能は少しするんですけど、多機能が少ししたり、まあ、あとは、ノックの感じが硬かったり、柔らかかったり。これはですね、単色と多機能とか、のそういうですね、設計の違いによるものだと思われるんですけど、まあ、当たり前のことを言ってるんですけど、
はい、設計によるですね、違いに、設計の違いによる感じだと思います。まあ、やっぱり多機能の方はね、あ、多機能すいません、単色の方はね、やっぱりそれなりにですね、芯が、1本ということで、まあ、しっかりと設計されているんですけど、まあ、多機能のはなかなかですね、いろいろな芯がありますので、まあ、3個もありますので、なかなか難しいというところですね。はい。そして、ロンググリップのため、握りやすいということで、まあ、これはもう見るからにわかるんですけど、まあ、ロンググリップとても握りやすかったです。はい、また滑りにくいという感じで、まあ、握りやすく滑りにくくという感じですかね。はい。そして、かき味の方は、サラサラかけて気持ちいいということで、正直、かき味あんまり良くないかなと思ったんですけど、結構良かったです。はい。かき味、重視している方、ちょっと書いてみてください。とてもね、書きやすくていいと思います。はい。そして、最後じゃないですね。すいません。6、価格について見ていきます。単色の方は税込み165円。そして、多機能の方は税込み550円。そして三色ボールペンの方に関しては、税込み440円となっております。まあやっぱりね、多機能になるとちょっと値段上がっちゃうんですけど、単色だと165円とやや安いと思うので、まあお買い求めやすい価格なのかなと思います。はい、そして7、最後なんですけど、まとめ見ていきましょう。まずはですね、これ、ノック音をですね、気にする人に非常にお勧めできる、ボールペンとなっております。まあ、どうなんだろうかな。主に、まあ、社会人の方、大人の方が、やっぱり、ノック音を気にする方は多分いると思うので、まあ、そういう人にですね、とてもお勧めできるボールペンかなと思います。そしてですね、単色はですね、非常に静かということで、もう何回も、やっているので分かると思うんですけど、はい、本当にね、静かなんですよね。はい、これはちょっとすごいなと思いました。そして、多機能は、やや音が出るということで、まあ、これはですね、まあ設計の違いなんで仕方ないことなんですけど、まあ、やや音が出ると言っても、従来というか、他の、多機能ボールペンとかに比べては全然、ノック音静かなので、とてもおすすめできます。はい。そして、書き味の方なんですけど、サラサラかけて非常に良いということで、正直これも驚きましたね。はい。思ったより書き味良かったので、サラサラかけて気持ち良かったですね。びっくりしました。はい。そして、ロンググリップにより、まあ、握りやすくなっているということで、まあ、ロンググリップ採用していることで、どうを、まあ、握ってもですね、まあ、持ちやすくて、またですね、まあ、滑りにくくできているので、とても、まあ、持った感じの方が、そういうところに関しても、まあ、おすすめできるボールペンとなっております。そして、上の部分なんですけど、まあ、ロンググリップ以外の場所ですね、この上の部分になるんですけど、こちらの部分はですね、的仕上げできているためですね、とてもおしゃれに見えるのかなと思います。まあ、もう見ていただいた感じでちょっとわかるんですけど、まあ、全体としてまあおしゃれなのかなという感じはしますね。はい。まあ、大人の方が持つようなというか、なんて言うんだろうな。まあ、そうですね、おしゃれに気使った人がまあ持つのかなという、まあ、ボールペンかなと思います。はい。ってことでですね、今回はですね、ペンテルさんが出した、カルムというですね、ボールペンの方を紹介させていただきました。まあ、ノック音重視というか、ノック音をできるだけ、まあ、静かにしたいという方にとてもおすすめできるボールペンなのかなと思います。またですね、書き味重視している方もちょっと一度書いてみてはいかがかなと思います。書き味もね、非常に書きやすくて、おすすめできるボールペンです。はい。ってことでですね、これからもいろいろなですね、文房具紹介していきますので、よければ、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さん、次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。